セントラル、グランドセントラルパークへ、ね、走っています。ちょうどね、上がね、アストリアの駅です。地下鉄の駅、 N と W の駅です。そしてこれからね、RFK ブリッジに乗って、マンハッタンに入ります。やっぱり混んでますね、マンハッタンまでね。この辺からでも40分ぐらいかかります。私はね、西の方に行くんで、今ね、大きく回ります。ジョージ・ワシントンブリッジまで19分って出てます。混んでますね。今言ったね、右側の鉄橋がね、アムトラック。まっすぐ行くと、進行方向の方に行くと、ボストンの方に行くっていうことですね。マサチューセッツの方に今、ね、向かってます。
買い物なのかどうか分かりませんけど、コムヒっていう形ですよね。EXIT 161、まあ、161で降りるときに、161降りるのはヤンキースタジアム行くときも161で降りるのかな。ちょっとね、さっきね、パラパラっと雪がちらつきました。今一瞬ね、降りましたけどね。救急車来ましたね。まあ一見ね、遠回りなんですけどね、こちらの方が早いっていう形ですかね。まあ、約16キロぐらいまだかかりますけれども、こちらの方が早いと出ています。まあ、マンハッタンに入っちゃったらなんとかなるっていうのはね、普通だったらそうなりますけど、今ね、混んで、とにかく混んでるんでね、道がどこもかしこもね、どうにもならないですね。特にね、ロックフェラーの界隈、規制が、交通規制もありますしね、クリスマスツリーの、見に来る人もいるっていうことで混んでます。まあ、明日金曜日だからね、もっと混むんでしょうね。
115ストリートです。ウエストの方に行きますからね、私は。ちょうどね、先の方がハーレムの方になりますね。雪みたいなちらついてますよね、白いのね、今パラパラっと。最初ね、なんかゴミは降ってんのかなと思ってたら、よくさっきね、少し、断続的にね、白いのがこうパラパラっとしたな、雪なのかなと。まあ、雪が降ってるというような感じじゃないですけどね、ちらついてるみたいな。まあ、郊外ね、ね、こうニューヨーク、まあ、市内がこんな感じですと、郊外の方はもしかしたら降ってるのかもしれませんね。道に沿ってね、このままね、西の方向に行きます。まあ、もう西側に来たらね、ある程度その混んでもね、 ある程度こう時間的に読めますよね。ただいまの時間、もうお昼になると、もう12時になるところですね。まもなく12時になると。配車サービスやってる時はね、よく来てましたからね、この辺の。結構いましたね。はい、ハドソンパークウェイって書いてますね、 QA 乗ります。
ね、坂、これだけ坂があって雪降ったらね、滑りますよね。登らないんじゃないですかね。除雪がない、除雪してないとね。はい、ちょうど正面がハドソンリバー。
ーヒー買ったり、あとコーヒー買いましたんでね、コーヒー飲んでおトイレ行って、飛行場でおトイレ行って、途中でコーヒー買って、チャイパンでねコーヒー買って、しましたんでね、あれですけれども、まあ大体1時間15分ぐらいですかね。これね、あのミッドタウン、トンネル、今日すごい混んでましたんでね、あのマンハッタン方面、まあ、そこ通るともっと時間かかってるかもしれませんね。まあ、その時のですけども、ずいぶん混んでました。で入ってからね、イーストサイドに入って、また西側に抜けるのに時間かかるんでね、こちらの方が早いのかな。まあ、そんな感じですね。遠回りしても、早い時ありますよね。まあ、今 GPS を頼らないとね、混んでるとこわからないですからね。やっぱり大事ですよね。昔に比べてそういう面では走りやすくなりましたね。道は混んでますけども、ね、道路状況がわかるようになってね。以前はね、トランプさんの名前がついてた、あの今度は立ってたところですね。今全部ね、名前外しちゃってます。正面に、ね、見えるんでね、見えなかったんですからね、今日はね、いないと思います。ちょうど今見えてるのがね、52ストリート左折、すごい混んでます。私はね、50ストリートから行きます。48から行きます。50めちゃくちゃ混んでたんだよね。13分、ここの間は空いてますね。ワンブロックだけは空いて。デイシーズンになってから人が多いのか、みんなね携帯使ってるのか知りませんけど、電波がねこう乱れて GPS がね誤作動するんですよね。違う50ストリートのように40いくつとかね、今はね48走ってますけどね、誤作動しちゃうことがあります。はい、イレブンサベにはねディーラー街通り抜けましたよね。日中はね所狭しと車が止まってるんで走りづらいですね。なんとなくルックスライクホテルですね。ここホテルかな、ホリデイン、ホリデインエクスプレスか。ホリデインのマークが H がついてホリデインだ。随分端の方にありますね。新しくできたのかな。いつも、ね、言うんですけど、ホテルがね、新しいホテルがどんどんこうストリート沿いに立ってますよね。まあ部屋数にしてそんなに大きくなく、
そういうホテルが立ち並んできています。はい、私はテンサベニューまで来ました。行きましょう。なんとなくね、2マイルって出てますけど、そんなに2マイルってことはないような気がしますよね。次のワンブロックぐらいは走れそうな気がしますので、まっすぐ行っています。まあ、最悪、ね、曲がれなくなったらまた戻ってくるね、違うとこから戻ればいいという感じで、はい、48の10と9の間来ています。結構スムーズにね、まあここだけ2マイルぐらいしか出ないですよって書いてあるんですけど、まあここの部分だけはあれ早かったですね。中心街にね、迫っていくっていうかね、中入っていくとやっぱり混んでますよね。しょうがない。次がね、9阿部、そしてその次は8阿部。多少そこまで行くまでが混んでます。アイリッシュバーかな、ヘルズキッチンの、まあアイリッシュかどうかわからないですけど、バーですよね。 GAF、しました。まあ順調というかね、9アベニューは通り越せませんでした。次が8アベニュー、8アベニューを右折じゃない、左折して、今度50で右折したいと思ってます。まあそれしかできないんでね、そういう風にしたいと思ってます。まあまあまだね、メーターパーキングの場所が空いてるんでね、止めようと思えば止められますね、この右側。荷物を今運んでんのか、デリバリー、フェデックス。もう一回次の信号で出られればいいな、8アベニュー。缶をね、ピックアップしてる人ですね、女性の方。まあ、
よく缶をね集めるのも効率よく一つのねアパートで、ゴミが出ますよね。そのゴミを何時に出るのか、そのねドアマンっていうか、ドアマンじゃないですね、スーパーなんかに確認しててね、友達になってて必ずその人がピックアップに夕方来るとかね、その缶だけピックアップしていきますね。あとのゴミはまた綺麗に袋に詰めて、立ち去りますけどね、まあ、汚く散らかしては立ち去らないですね。証券さんのビルですね。野村証券さんが入ってるビルです。そして私は50ストリートを曲がります。知ってるんで曲がれるでしょう。2階建てのね、バスダブルデッカーが走ろうとしてますけどね。動かないですね。ただいまの時間12時25分になります。ここ曲がっていかないと私が行きたいところに行けないんでね、曲がりますけど、まあ1回2回で曲がれるかどうか分かりませんね。バスだとこのでかいのは2台分ぐらいかな。次の信号になっちゃいますね。まあしょうがない。まあ、本線に乗れればね、警察が来てね動かされることってあるかもしれないです。まあそういうことを除いて動いちゃうとね戻れなくなってしまいますね。まあそういうことってありますね、どうしてもね、この時期は。また最近新しいお店もね、徐々にこうできてくる。はい、今ね50ストリート、ブロードウェイからね先が通行止めになってますね。もうねここも通行止めにされてます。ですからあ、まあ、右に行くしかないんですね。あ、もう先に行けるか、まだ行けるね。先に行って49が曲がれなければね、もうまっすぐ行きようがないみたいな道になってますね。まあトライしてみましょう。いずれにしろ走れないんでしょうがないですね。